30歳本アーティストのクリスマス準備。実は私12月25日が誕生日なんですけど、そう言うと必ずのように言われることがあって、でむっちゃ平等だったので、誕生日もクリスマスもサンタさんからももらえてました。ところが大学に入ってから何かがおかしいクリスマス。4年間一度もクリスマスに彼氏ができなくて、一気にクリスマスのことがなんだか嫌いになりました。社会人になったら25日も仕事なので、特に期待しなくなったクリスマス。今は一周回って大好きな日です。ということで間もなく肩書きが31歳本アーティストになります。